チヌが釣れたら、鱗を落として、お腹を割って、内臓を出す。エラも外して、血合いをかいて、きれいに洗う。こんな感じ。水気を取って、しっかりとね。お腹の中もね。水気取れたら、キッチンペーパーを詰めて、くるんで、サランラップで巻くの。巻けたらパーシャルで熟成。刺身も煮付けでも。簡単なんでやってみて、チャンネル登録お願いします。